なんかどうにかしないといけないんだろうなってのは思うんですけど、うん、配信の雰囲気とか、なんか、なんだろう、まあ落ち着いた雰囲気が好きってのは分かるんですけど、まあ、減ってってはいるんだ、ぶっちゃけ、数字的に。そのメインストリームではないから、ね、うん、なんかニッチなのよ。なんか正直、寝る音につけるとかだったら、動画でもいいじゃないですか。配信、まあね、配信の必要性ないんです。まあね。あ、なんかそこら辺の、まあどうなんだろうなって感じがするんですね。でもなんか、まあ、性格的なとこもあるじゃないですか。そこら辺は変えれんのみたいなとこはあるんですけど。無理でしょ。まあ無理ですよ。自分にさ、オニアとかさ、はい、まあオニアになるってことか、オニアもいいじゃん。普通のさ、僕一般的な人気配信者とか、はい、元気じゃん。元気です。で無理じゃん。そうそう。まずそこが。多分その配信者を見る人たちの層っていうのは、うん、普段、まあ多分普通にお仕事してとか、多分その自分がゲームする時間ない中で。空き時間とかで、長波とかで見てる人だと思ってるんですけど、そういう一般生活の中で、多分落ち着きたいとかもあると思うけど、大体は多分元気もらいたいとかだと思います。楽しいとか、ね、楽しいとか、笑顔が欲しいみたいな、一般の生活を忘れたいみたいな、笑いとか、ね、もう笑いなんか起きないからな。そこのニーズに応えるにはやっぱ変わるしかないのかな。大幅に変わるっていう話はしないですよ。ニッチはね、俺だから歌いたい時からもうずっとニッチだから、うん、歌は歌です、みたいなことで、やっぱ元気というか、声が高い、爽やかみたいな人が人気なの、基本的に。それが人気出てる時も、そうね、これはずっと変わってないんだけど、その中で俺も低い声が。まったりこうぬるぬる歌ってる。その一番人気にはなれんの、どうやってなんかそこって悩みっすよね、永遠のジャンル的にしょうがないんだから、まあ、そこでどうかき集めるかみたいな心なのかな。で聞いてて疲れないとか言われるじゃん。聞いてて疲れないまあそうですね、なんか結構複雑じゃないですか。そうだね、聞いてもなんかリスナーさんも多分気使って言ってくるんだけど、結構複雑なんだよ。楽しくはないんだな。うん、あ、複雑では。見てくれるってことはそれだけに魅力を感じて見てくれてるわけだから、うん、それはありがたいことなんだけど、嬉しすぎくはあるんだけど、まあ反面って言うんですよね、伸びなきゃいけないみたいな、その数字伸ばしていかなきゃいけないみたいな、そこの背景もあって、まあ、どうしたもんかなみたいな、悩みじゃないけど、なんだろうね。その指標いないじゃん、同じようなジャンルで、はい、基本やっぱり目立ってる人って元気じゃん。元気いや、わかんないっすね。なんだろうな。いや、僕自分の配信を自分自身をなんかおもろいと思ってないんで、あのそういうのもあるかもしれないです。たまに面白いこと言わないよなと言われても、面白いことを言おうと思ったことがないから、そうだねとしか思わない。なんか切り抜きとか自分のたまに見えるんですけど、あんまおもろくないなっていう。まあ自分が面白いと思うか、見てる人が面白いと思うか、またおもろくなる方法ってのは分かんないですね。でもそれって多分もう個性っていうか、それちょっとやっぱもともとこう人を楽しませようっていう気持ちが、やっぱ小学校ぐらいからそれはもうあるタイプの人だと思う。環境、まあ、努力してないわけじゃないんだけど、じわじわおもろい。難しいですよね。じわじわおもろい。たまにでもそういう局面はない気にしてもらえない。でも兄貴は結構やっぱりいなくないですか、その周りに47歳とか。いない。そこの強みってのはやっぱあるっす。
強みなのか弱みなのか分かったりするじゃないですか。出しすぎてね、もう自分で完全にさ切り開くしかないじゃん、もういないから悩みどころだよ。他にもできるっすね、逆に。このマジでこの3ヶ月ぐらい一気に多分コロナのあれもあるのかな、めちゃくちゃ減ってて。ないやつか、視聴者平均視聴者は。でも逆言うとやっぱりこの2年が異常じゃなかったですか。まあね、なんか元に戻った感もあるなって思います。それは確かに、なんか僕も多分コロナ前に戻ったのかなみたいな。それはね、なんか意外とみんなコロナに慣れてきて、なんかまあ遊びに行けるようにもなったし、なんか前は結構自粛ムードあったじゃないですか、家にいなきゃいけない感じ。うん、今は多分そんなないんで、いいことではあるけど。そうっすね、俺らにとっては良くない。まだ家いるよ。あ、でもどうなんすかね、分かんないです。なんか今までが僕はちょっと、あ、じゃあボーナスタイムではあったな、周りに恵まれてたとかもあるんで、なんか多分スタルとかシャワ君と一緒のチームに入れたってのが多分でかいかなと。なんか僕多分入れたっていうか、いただけですよ。それだけのものがあるがそこにいたわけで、別にどっちがすごいとかの話じゃないですよ。なんか本来であれば100人とかついてないような配信だと思うんですよ。普通にするやつじゃない配信者の方が多分喋ってる場合あるんですよ。それは面白いけど、まだ発掘されてない的な人はいっぱいだろうけど。でもいるっすよね。だって河川くんなんかまさにそうじゃない。まあ、そうっすね。この1年、2年だったね、1年ぐらい数百人から数万人にどうなったもんね。でも結構長いでしょ、配信で。すごいよな。なんかこういう話しちゃうとすごいネガティブだなって言われますけど、ネガティブ、ネガティブな、こういう話をしないと先に進まない。別に感情を持ってないですよね。なんだろう、僕はそう評価してるだけだよね。現状を冷静に判断した結果、今こうだよね、じゃあどうしようって話をしていることなんだからね。多分だからそのちょっとあれじゃない、繊細なタイプ、よくさちょっと真面目な、例えば FPS とかでさ、ちょっと真面目な話したらさ、ギスギスしてるとか言ったりとかするし、ああいいですか、いや真面目に話してるだけだからね。そこら辺が繊細でこう感じ取っちゃって、自分があんまり良くない気持ちになるんだろう、見てる側として。でギスギスしてるって言葉になって出てくるの、それは知らんわ。結構自己評価そんな感じですね。100人満たないと思ってるんです。だからそんなこと言ったら俺もめちゃくちゃ恵まれてたからな、スタートから。そうですかね、努力の結果だと思うんですよ。そうだって京ちゃんがさ、まず最近で京子ちゃんとかもさ払ってくれたりとかして、知らない人に知られる機会がめちゃくちゃ普通の人にあったから。その、でもそれは歌の方であったら努力の結果じゃないですか。まあ、前のやつが役に立ったのも、役に立ったんだろうけど、まあ、それでいうと僕もまあ FPS で努力した結果なのかなっていうのはあるんですけど、少なからず。それはもうさ、気にしてもしょうがないですよ。そうそう、あるものだからベースとして。そっから伸ばすのってやっぱ難しいですよね、配信って。その人もなんか時間を使ってみてもらうってすげえ難しくないですか。そう、ね、しかもさ、もともとその面白いことを言ってるわけじゃない。そうだからもっとこうエンタメしなきゃとか明確にあったらいいんだけど、今みんながなんで見てくれてるのか明確に分かってないのよ、こっちが。俺は特に どこにどう何を伸ばせばいいのか分からないっていう。あとめっちゃ結構自分の中でテンション高く言ったつもりなのに、配信見返してはそうでもない感じないですか。なんか声低いと、まあ、あれって思わないですか。伝わりにくい、ね、あれ結構テンション高くいったつもりなのよなみたいな。今日もあれだけど、俺普通にさ、はい、まあ、ネタだけどさ、はい、なんかそれにこう突っ込んだ時に、はい、俺ちょっと怒ったみたいな、はい、
低いところで行ったんですけど、はい、結構ガチで怒ってるよ。いや、俺は寝たなと思ってたんですよ。そうですよ。そっち系にはさ、強く行くんだよ、なんか低いと、はい、元気な方にはなんかあんまり触らない。そう、辛いですよ。ちょっと辛いですよね。どうなの、みんな。まあ、毎日見てる人だったら気づくんでしょうけどね。なんか今日テンション高えなとか、ちょっとの差でも気づくと思うんですけど、なんかその切り抜き用とかだと、ちょっと差が分かりづらいですよね。うん、普段さ、冗談言わないじゃん、急にやるから触りづらいってことあるの。触りづらいですから。俺はペーペーだからな。いやー、でも表に立つ的な意味ではやっぱり大先輩じゃないですか。いや、やっぱでも動画で出してたのってさ、この方とは全然違うよね。